はい、頑張れ中年おじさんです。今日はですね、僕がたまに行く、狩場線のね、大黒線とか横羽線こうぐるっと一周できるルートがあるんですけど、そこをね行ってみました。大黒パーキングにはね相変わらずこの R35GTR とかですね R30 のスカイライン RS とかですね、渋いですよね。 R33、R34GTR のねなんかミーティングみたいなのをねやっていました。でね、ちょっと順番逆なんですけどガソリンを満タンにしてねこれからちょっと大学の方に向かいたいと思います。でこの時ね外部マイクをちょっとつけるのを忘れてしまったのでですね、結構ね大黒までいい動画を撮ったつもりだったんですけど、外部マイクがつけてなかったのでちょっとねボツになってしまったのでちょっとワープして大黒パーキングからね、撮影を始めたような感じになります。こんな感じですね。であとね Vtec ホンダの Vtec 僕も大好物なんですけど、実はねこの987ボクスターもね可変吸気バルブメカって言われるね通称バリオカムエンジンっていうのがね搭載されています。で僕も知らなかったんですけど実は僕のは前期なんですが後期型はねもっとVtec のようなねカムリフト調整が入るエンジンが乗っかってるらしくってねちょっと僕ねそれ今日調べて初めて気がつきました。だからといって今のね前期型に不満があるわけではないんですけどちょっと後期型も乗ってみたいなと思います。で今日はねこの、可変吸気バルブ、987のねエンジンのいいところの音を聞かせたいと思うのでナレーションはねここまでにしておきます。